乗り場に折り返し14時31分発普通松井山手行きが7両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。ご注意ください。折り返し14時46分発普通松井山手行きは5番乗り場から発車します。電車は7両で Please form 2 lines to board the train.
1番ランナー、列車がください。